ジェシカ殿、あの聖剣は光の末裔しか抜けないと聞いています。ならばラングリッサーを抜くよりも先に全力でエルウィンを倒しましょう。そうする。いいえ、私の記憶に間違いがなければ、あのレオンという男もラングリッサーを抜くことができるでしょう。まさか彼が彼の持っている異国の剣がもし本物ならば、彼も光の末裔の一人です。ならば彼らよりも早くラングリッサーを抜くしかないということですな。その通りです。私が中央の祭壇へ向かいましょう。みんなは援護してください。はっ。レオン、お前も俺と同じ光の末裔だったのか。少なくともエグベルトはそう言っていたな。どうやらこの剣が証らしい。これは数百年前先祖が東方の兵士からもらったものだと言われている。なるほど、確かに独特の形をした剣だな。刀と呼ばれるものだそうだ。おそらくこの大陸にはこれほどの切れ味を持った剣は存在しないだろう。そうか。ならば二人のうちのどちらかが祭壇へ向かえばいいんだな。雑魚は引き受けるぜ。お前らは剣のことだけを考えな。我々が皇帝陛下にあの聖剣を渡すことにより、この戦乱の世は終わる。大陸は統一され、平和な時代がやってくるのだ。聖剣ラングリッサー。あの剣の力で戦乱の世を平定するのだ。援護はオイラに任せて、エルウィンたちは剣を取るんだ。オイラだって戦えるんだぞ。
困りましたね。ここにシェリーさえいてくれれば。もうしばらくお待ちください。市街地戦で受けた傷がまだ完全に。わかりました。シェリーが来るまで最善を尽くしましょう。我が敵を撃て。我が敵を撃て。帝国軍などに負けません。これに耐えられるか。気をつけろ。キースの飛行部隊が来るぞ。迎撃に時間をかけてはまずい。シェリーという娘が現れるまでに少しでも前に進むのだ。みんな援護するんだ。祭壇への進軍ルートを確保しないとまずい。騎兵に進軍を邪魔されるとシェリーにラングリッサーを奪われてしまうぞ。烈風よ、吹き荒れろ。勉強。
な奴だな。命は一つしかねえんだぜ。遊びは漂流兵団のイメルダ様に勝てると思って